猫の体型や脂肪のつき具合を評価する指標を何という？ A. ボディバランススコア B. ボディコンディションスコア C. ボディヘルススコア D. ボディシチュエーションスコア。答えは B。ボディコンディションスコア。ボディコンディションスコアは猫の体型や皮下脂肪のつき具合を指針や触診によって評価する指標です。体重だけではわからない肥満や痩せすぎを判断でき、健康管理や食事量調整の目安として動物医療の現場で広く使用されています。